この動画を見てくださっている皆様、こんにちは、大岩宝です。2023年1月14日浜離宮朝日ホールでバイオリンリサイタルを開催いたします。今回演奏する曲はモーツァルトから始まり、パガニーニやクライスラーの親しみやすい商品、名曲のジャソートロンドカプリチオーソなど、クラシックコンサートが初めてという方にも聞きやすく楽しんでいただけるようなプログラムになっています。そしてこちらのヤコブ・シュタイナーという今から約350年前に制作されたとても貴重な楽器を使用して演奏します。バッハが誕生したのは1685年ですが、この楽器が制作されたのは1669年と、さらに古い時代の楽器なので歴史を重ねた深みのある音色も合わせて楽しんでいただけると思います。新しい年明けに音楽を通じて皆様と幸せな時間を過ごせたら嬉しいなと思います。ぜひご来場ください。お待ちしています。